誰？コウジ？そうだ、脅かしてやろう。誰だ？もしかして、アキコ？あきこ？誰それ？じゃ、サナエだ。サナエだろ？誰よ、さないって。間違えた。じゃ、ナターシャ？違うって。外国人とも浮気してんの？誰？誰ですか？誰ですか？問題です。私は誰でしょうか？正解は見知らぬ女でした。はい、罰ゲームとして連絡先教えて。